暴れん坊のくすぐりトラックカールだ。何か企んでるんかな。やあゲイリー、ゴミを収集しているの？ダメだよ、それを返すんだ。うわ、ゲイリーが怒ってるよ。危ない。やあトム、暴れん坊のくすぐりトラックカールが大変だ。意識もまだ戻ってないんだ。君のガレージで修理してくれる？まずは点検をしよう。バンパーが壊れてるね。うわあ、すごいへこんでる。うまく直せるかな。さあ、そろそろ始めようか。おっと、気をつけて。ネジは勝手に外れないよ。まずはグッドボタンを押してからだね。離れたところから腕を伸ばしてみたら。やった、押せた。優しいカールになったね。同じのはある？そう、それだ。最後はそのひどいへこみだね。そう、金槌がいいよ。くすぐりトラックのカールが元に戻ったね。みんなに優しくできるかい？トムが何かをしようとしているよ。そうか、グッドボタンを押すスペシャルアーム。また暴れたら困るからね。助けてくれてありがとうトム。じゃあまたね。さあ、ゲイリーを手伝いに行こう。大丈夫、優しいカールだよ。手伝いたいんだって。ほらね、何も心配はいらない。大変、またバットボタンを押しちゃった。スペシャルアームのおかげで助かったね。ああ、スカイラー、ブルック、バブス、ひどい事故だ。アンバー、こっちに早く来て。あらら、アレルギーで体調が悪そうだね。ああ、ダメだよ。ぶつかる。危なかったね。やあトム、手助けありがとう。まずは君が直してもらわないと。ほら、スーパー救急車に任せよう。病院か、いい考えだね。まずは君が治らないと。すぐ良くなるよ。もう薬は飲んだ？よし、良くなったみたいだね。次はガレージに行こう。検査しよう。
パンクしててみんなを助けられないね。心配ないよ、トムがいるからね。始めよう。レンチだね。それがいいよ。アンバーに合うサイズを選べるかな。大きすぎるね。それだ。アンバーが元に戻ったね。みんなを助けに行こう。トム、アンバーに何か渡すのかい？ああ、君にマスクとみんなにはマスク発射装置だね。ありがとうトム。じゃあね。あらら、キャリーもアレルギーみたいだね。助けてあげよう。命中。マーリーもかい？待て、まだ終わってないよ。ああ、やっと到着だ。みんな良くなったね。大変だ、スカイラーとブルックが事故に遭ってる。渋滞も発生してるぞ。やあトム、助けてくれてありがとう。レスキュー隊も来てくれるぞ。やあマチルダ、急いで渋滞をどうにかしよう。さあアンバー、もうちょっとで着くよ。危ない。トム、マチルダとアンバーが大変だ。2人を先に助けよう。アンバーはまだ動けるみたいだけど、マチルダがとても痛そうだ。よしトム、まずは2人をガレージで修理しよう。スカイラーとブルックはそれからだ。じゃあ検査を始めようか。まずはマチルダだ。うわ、タイヤとホイールキャップが全部壊れてる。フロントバンパーも壊れてるね。でもトムなら何でも修理できるよ。次はアンバー。事故でヘッドライトが壊れてる。でもトムならどっちも直せるよね。まずはタイヤとホイールキャップを付け替えよう。ぴったりなタイヤはあるかい？あったね。次はホイールキャップだ。いいチョイスだ。やったね。次はバンパーだよ。ぴったりなのがあったね。これでマチルダは元通り。次はアンバーの番だよ。どれにしようか。アンバーはそれがいいみたいだ。これでアンバーも元通りだ。じゃあ他の車たちを助けに行こうか。トムが何か考えてるみたいだよ。なるほど、また衝突しないようにジャンプホイールを上げるんだね。ありがとうトム、またね。気をつけて。
ジャンプホイールのおかげで助かったね。行こうアンバー。車の上を飛び越えるんだ。君ならできる。よくやった。スカイラーとブルックを助けようか。走るときはいつも気をつけてね。やあスパイダーマン、宝探ししてるのかい？あ、地図が飛ばされちゃった。早く取り戻そう。危ない。大変、怪我してる。ガレージまで連れて行こう。どこを怪我してるかな？あの落下でウェブシューターが壊れてる。ホイールキャップもなくなってるね。トム、準備はいいかな？まずアームを取り替えよう。ノコギリで切断するんだね。おっと、ウェブシューターが誤作動を起こしてるみたいだ。慌てないで、落ち着いて取るんだ。大丈夫、トムが直してくれる。よし、次は新しいアームだ。アイアンマンのマグネットが欲しいみたい。本当にそれでいいかい？新しいウェブシューターだ。よし、それじゃあ次はホイールキャップだ。ぴったり合いそうなのが一つだけ。これですっかり元通り。宝探しに戻るんだね。でもちょっと待って、トムが何かくれるみたい。衝撃を吸収してくれるエアバッグだ。ありがとうトム、バイバイ。あ、地図だ。また飛んでいっちゃう。エアバッグのおかげで怪我しなかったね。安全第一、忘れないで。おはようベン。トウモロコシ重そうだね。重すぎないかい？エンジンの音怪しいけど、変な音がしたらチェックしないと。大丈夫かい？トム、ベンのこと直せないかな？マーリー、ガレージまで引っ張れるかい？行こう。ありがとうね、マーリー。じゃあまたね。
何から始めようかトム。バンパーが壊れてるね。ジャンクションも折れてるし、新しいのと交換しないとね。あとは傷も修理しないと。まあトム、任せるぞ。まずはフロントバンパーを直そう。おお、たくさんバンパーがあるね。あれなんかいいんじゃないかい？いいぞ。次は何だい？ジャンクションかな？新しいのあるかいトム？いいぞ。次は何だい？傷の修理かな？ベン、くすぐったいってさ。いいぞ、完璧だねトム。待ってベン、トムが何かあるって。なんだろうね。スーパーリアクターだ。これで重い荷物も運べるね。試しに行こう。スーパーリアクターどうだい？忍耐力も大事だぞ。アンバー、サニーの様子がおかしいんだ。大変、風邪をひいちゃったみたいだ。どうしたの？苦いのは嫌かい？あ、どこ行くの？スピードを出しすぎないでね。大丈夫かい？おかしくなっちゃったみたいだ。トム、助けてあげて。早く直してあげなきゃ。トム、準備はいいかな？ランプが木で潰されちゃったんだ。取り替えてあげなきゃ。アームも壊れてる。お願いトム、直してあげて。まずはランプから。新しくしようね。逃げないで。トムは直そうとしてるだけだよ。ぴったりだね。じゃあ次はアームだ。もう少し調整が必要かな。これで元通り。トム、さすがだね。これでアンバーの治療ができるね。トム、どうかしたの？薬がキャンディーみたいになった。すごいね。これでサニーも薬を飲んでくれるよ。やあアンバー、
サニーはまだ薬を飲んでくれてないみたいだね。これでどうかな。大丈夫だよサニー。具合が良くなったみたいだね。どんなことにも解決策はあるものさ。二人ともお疲れ様。